は整理券と一緒に運転席後ろの運賃箱にお入れください。車内は禁煙です。禁煙にご協力ください。
反対列車1台のために2分間停車いたします。反対列車到着までお待ちください。こんな反対ですか？難しいんですよ。こんな列車はどうやって見てあ